じゃあ、本日のね、シブハルカスタムやっていこうと思うんですが、はい、いいよいいよよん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 よ本日もはい、あとはルール説明なり改めて聞いてみたいです。改めてルール説明なりしていきたいと。よくシブハルカスタムってやってるけど、はい、そうよね。これってなんか定期開催とかしてるの？あ、そうですよ。毎週木曜日、21時から開催しておりますシブハルカスタム。すげえ。有名なね、初配信者さんたちがゲスト参加してくださるほか、一般参加チームの枠も確保されていて、今日本で、トップレベルにね、熱いカスタムとなっております。熱っ。でもやっぱり渋春の友達ってなると結構上手い人がいっぱい参加すると思うんだけど。まあいそうよね。いや、そうですね、やっぱり心配ありますよね。そうなんです。そんな方のために実は、ルールがね、あのポイント制限のルールが設けられておりまして、まあ、基本的にはね、チーム内にはプレデターが1人まで、もしくはマスターが2名までというね、まあ、そういったルール設計になっておりますので、はい、まあこうダイヤ3人ぐらいだったら、あの全然戦えるような、ある程度戦えるような環境となっております。優しいっすね。でも毎回毎回60人もストリーマーを集めるのって大変じゃない？確かに集まんなくそう。なかなか。そうなんです。まあでもストリーマーの方だけではなく、やはりそこはね、こう一般参加の方もいらっしゃいますので、毎週ね、継続的に皆様のご協力もあって開催することができております。うわ、視聴者も参加できるんだ。一般参加の人ってどうやって決めてるの毎回？これはですね、毎週放送終了後に渋春カスタムスタッフのツイッターアカウントから出される応募フォームにて、来週の回で、ね、出たい方ご応募可能となっておりますので、出てみたいよって方はそちらからご応募いただけましたらと思います。なるほど、渋谷さんありがとうございました。いえいえいえ、こちらこそありがとうございました。なんかアトラクションに乗ってる気分でした。あったな、今案内された見えたな、その図が見えたもんな。渋春真由澄があの高台から案内してるあれがあった、見えたもんな、まぶたの裏に。俺も改めてちゃんと理解できた今。時間の打ち合わせもないの、すごい。ない。自然にね、できる限り。はい。一応じゃあ台本に沿ってやっていくんですけど。はい。はい。あります、実はちゃんと台本も。視聴者参加型のね、Apex Legends とカスタマイズとなっておりまして。